今アクセルをフルスロットルで踏んでます。このまま今 D に入れます。行きます。このままもう急加速、フルスロットルで急速急加速をしていきます。でここにですね、問題だと思うのが、ブレーキを踏まないで D レンジに入った時にこのスロットルの抑制機構が一切ないんですね。例えば今みたいにアクセルをベタ踏みしてもそのまま加速していっちゃうという何かの抑制機構がないというのがすごく、まあ、